はい、メダカ族ドゥエス。荷物が2つ届きました。1つが、これは何でしょうね。何でしょう。あ、こっちか。こっち重いな。ちょっと重い。こっち重いね。開けてみましょう。はい。はい、では開けてみますね。まあなんてことない。なんてことない。これはヒーターです。ヒーター。日本の国旗がエビ&メダカ。なんで俺下から読んだんだろう。23度、23度設定。23度。何何？10から20リットル。あれ？大丈夫かな？20リットル。ちっちゃかったか。今までのチェックスが怖かったので、株式会社エバリス。エバリス。これね、なんかカバーもおしゃれな感じでいいかなと思ったんですけど、もしかしたらちっちゃいかな。はい、開封してみます。これはね、これはね、出た。今年も、こんなにちょっと想像していたより色が茶色い。もう少し赤いのかなと思ったんですが、2本。そして光合成細菌の培養肥料、増やして PSB ってやつ。何何？はい。ペットボトルなど光が透過する容器に、種菌を容量の10%以上入れて、水道水で希釈する。その合計量の1%前後になるように、ピントが合わないと。PSB の餌だよ。餌なんだな、これが。5月から10月の間は？ん？5月から10月の間は、冬はダメ？ダメかな？あれれ？冬はダメなのかな？もしかして、あ、何これ？なんか他に、あ、これ、
本だ。なになになに、そんなに高くないです。これも桜目高さんで購入しました。送料合わせて2690円。うん、あ、なんかおまけが入ってます。おまけ餌パウダー状の、あ、すごくないですか。1500円の、あ、もしかしてあれか。実はですね、まあこれヤフーオクで落札というか、まあ購入したんですけど、品物が実はなくて、このこれが欠品していたらしくて、でどうでしょうね、2週間以上待ったんですよ。おそらくそのなんていうか、代わりなんですかね、遅れた。はい、まあ私は別にあれだったんですけど、いつでも送っていただければいつでもよかったんですが、気を使っていただいて誠にありがとうございます。じゃあこれもね、またやりたいと思うんだけど、 PSB です。はい、でこれが餌、 PSB の餌。いやー、こういう感じで今日は届いたんですけど、設置したいな。うん、実はですね、この今入っているヒーターですけど、いつ買ったのかな、まだ3週間も経ってないと思うんですけど、これね、実はこのヒーターですね、まあ水温はちゃんと上がるんですけど、実はスイッチ入った時に音がうるさくて、なんだか、コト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 言って、うるさくて、それでちょっと、それがもうね、嫌で、それで新しいヒーターを探してたんです。で今回新しいヒーターを購入したので交換したいと思います。でこのヒーターも新品なんで、ほぼ、電源入れたの2回ぐらい、もううるさくてやめました。なのでここは水が冷たい感じ、15度ぐらいかな。ではこのヒーターは予備ということで保管です。では取り外します。はい、交換しました。これで水を補充して電源を入れたいと思います。これでもしまたゴトゴト音がするようだとがっかりなんですけど、ならないことを祈ります。ではスイッチを入れます。